皆さん、おはこんばんにちは、みさみさです。本日の動画は、特別マシュマロ回答編でございます。文章だと長文化しそうだったので、急遽動画での回答にさせていただきました。さて、肝心のマシュマロなんですけれども、こちらですね。みささん、おはこんばんにちは。突然なんですが、恋愛相談していいですか？いいですよね。ありがとうございます。バイト先の一個上の子のことが気になっているんですが、なかなか一歩が踏み出せないんです。どうしたらいいでしょうか？ LINE は毎日しているのですが、脈ありなのかどうか全然わからないのです。恋愛マスターのミサさん、ぜひアドバイスお願いします。とのことで、恋愛マスターどころか恋愛初心者ですよ。ですが、可能なね、範囲で私なりにお答えしていきたいと思います。まず、バイト先の一個上で、毎日 LINE のやりとりがある。個人的に、すごく気になるのが2点あってですね、マロ主さんが男性なのか、女性なのか、あと、トーク内容だったり、頻度がどんなもんなのかなと。で、それだけでも結構変わってくるよな、と。思ってまして。で、一個ね、上の子っていう表現を使われていたので、おそらく、丸主さんは男性で、お相手は女性なんじゃないかなと仮定してね、お話しさせていただければと思います。女性は基本、その日ね、あった出来事だったり、感情をね、共有したい思考の方が多いので、一中の相手に限らず、やりとりするときは結構 LINE の頻度多いってことあるんですよ。なので、これだけだとまだね、その脈ありかはわからないんですが、ただ、勘違いさせたくない人とか、友達としてもないなって思ってる人に対しては、びっくりするぐらいね、塩対応な傾向も多いので、異性として、あるいは、友達として少なからず好感は抱いてるんじゃないかなと思ってます。そしてですね、肝心のどうしたらいいかに関してですが、なかなかね、本当に勇気が必要だとは思うんですけれども、行動しないままだと相手に思いが伝わらないまま、今の関係性で、バイト仲間、しっかり、あるいは友達として、成立しちゃうので、デートに誘ってみませんか。ちなみに、いきなりデートとかでなくても、次の一歩として、バイト終わりに食事に行ったりだとか、遊びに誘ってみたりだとか。もし今、メッセージだけのやりとりだけなんだとしたら、電話をしてみたりだとか、といった方法も良いのではないかと思います。ってなわけで、丸主さんがね、一歩踏み出せることを願っております。それじゃ、またねー。